はい、ちょっとね、今カメラを、表示して、これで見えますね。ほい、なんか顔認識されてる。じゃあ、よろしくお願いします。ビネクラの安田です。ビネット&クラリティという会社の代表で、あと東京工業大学の研究員とかですね、まあ、ちょっといろいろやっているところです。今日はね、化学教室の話をさせていただきます。ご紹介をいたします。で、ちょっと、すみません、さらっと会社の紹介なんですけど、2018年に当時私が、学生だったんですけど、博士課程だったんですけど、その時に立ち上げて、東京工業大学発ベンチャー、出発ベンチャーの称号をいただいて、で、主に機械学習、最適化 3D モデルの研究開発ですね、受託でやっておりますと。で、まあ、それくらいにしておいて、今日は化学教室なんで、化学教室ですね。まあ、会社のその、まあ、事業内容としては3本柱で、まあ、1つ化学教室っていうのがあって、一応東工大発ベンチャーに認定していただいたんで、恩返しっていうことで、子供たちにいろいろと教えていますと。こういう PC 組み立て教室とか、まあ、後で紹介しますけど、IoT 教室とか、そして今日お話しする、量子アニーリングの教室とかですね、このやってますと。で、あと小学生向けには、こう、葉脈でしおりを作るとか、こういうのもお手伝いしてまして、まあ、サイト作ったりとか、こう、キットを作って発送したりとか、いろいろな、まあ、雑用ですよね。いろいろやっていますってことで、まあ、最近やったものをこう、リストアップすると、小学生向けにはですね、まあ、さっきの葉脈のしおりと、それからウニの殻、ウニ人で、ナマコですね、極秘動物を触ってもらって、で、最後殻でランプを作ろうですね。それから、まあ、ちょっと自分専門がですね、生物に近いところで、実はシステム生物学なんで、まあ、進化論と利他行動、これちょっとゲーム理論みたいなやつですね。こういうのも昔はやってましたね。ということで、いろいろ。で、今年の6月にやったのがこれ、ラズベリーパイゼロから始める冷蔵庫の IoT 化、私主催で、教授もいろいろ挨拶、講演をしていただいて、で、オンラインなんで、こういうキットですね、送って、で、こう開閉センサーがついていて、で、組み立てて、ちゃんとプログラムもして、で、こう、冷蔵庫に開閉センサーつけて、これ、作って終わりではなくて、3ヶ月間、ご家庭の冷蔵庫につけて、ログを取ってもらう。で、Wi-Fi で、サーバーに送ってもらって、で、こういうふうにですね、特設サイトをですね、特設サイト、ちょっと待ってね。写真というか、キャプチャーがあるんで、まあ、今でも別に接続できるんですけど、ちょっと今もう3ヶ月が終わってしまって、あんまりログが、上がってきてなくて、これ当時一番あった時ですね。こういう感じで、サイトを見るとですね、こう、各ユーザーの、0時から23時台までの、これ開閉、平日の、開閉時間ですね。これでヒートマップで出て、まあ、だいたい朝ごはんと晩ごはんと、で、他の、ユーザーに比べて、なんかちょっとうち冷蔵庫開けすぎじゃないかなとかっていうのをこう解析して考えてもらうっていうのがコンセプトですね。ね。で、今回っていうか今日のメインの話はこの量子アニーリングですね。量子コンピューターとパズルを解こう。まあ、もともと2019年に初めてやったものですと。で、当時はですね、多分子供向けに量子アニーリングを教えるっていう教室は全国探してもあんまなかったようなちょっと気がしますね。ちょっとあったらすいません、教えてください。確かなかったと思うんで、まあ、初かなというふうに思ってます。で、今年2回目、9月に2回目やったんで、その様子ですけれども、まあ、これ東京都の、港区の港科学館で行いました。で、現地はちょっと少人数でディスタンスして、オンラインで70人ぐらい参加していただいて、で、港社長にも講演していただいて、で、もちろん資料の監修とかもいただきました。で、まあ、スライドですね。まあ、これで、で、今日はこの話をさらっとちょっと紹介させていただきますけど。で、まあ、全国からご参加ありがとうございますということで、で、まあ、とりあえずですね、どこでも頑張ってますよ、西森先生がいらっしゃいますよ、という話ですね。皆さんこちらのサイト読んでくださいと。で、まあ、基本的にはまず、古典コンピューターの話から入って、まあ、もう皆さん、若い人はですね、スマホとか、ニンテンドースイッチとか、もう小さくコンパクトになったやつを触ってるんで、まあ、中身をですね、ちゃんと見せてあげるんですね、こうやって。はい。で、まあ、大事なのは、コンピューターってのはその汎用の電子計算機ですよっていうことをちゃんと、ここで伝えてます。で、まあ、CPU、まあ、この辺はベタな説明ですね。で、古典コンピューターは0と1をカチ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 切り替えながら計算してますよっていう、そういう話ですね。まあ、皆さんよくご存知の通り。で、まあ、こういうふうにソロ版で足し算をしてますよって話。まあ、ちょっとこの辺のね、難情とかの話は中学生はちょっとなんか難しいですけど、高校生ぐらいだったら、うんって感じで、うなずきながら聞いてもらえてましたね。で、スパコンはそれが
すごく早くできるやつですよと。で、投稿内にもスパコンツバメというのがありますよって、またこう、思想を押し付けて、で、組み合わせ最適化問題を説明してですね、まあ、この辺からだんだん内容に入っていきますね。まあちょっとどんなテーマにしようかなと思って、まあ、ポケモンでちょっと説明してますけど、この初代のマップね、見せてもね、なんかもうみんなポカーンってしてますね、中学生、高校生。ちょっともう年齢がだいぶギャップが、ジェネレーションギャップがありますが、で、まあたくさんの街を順番に訪れる巡回ルートは非常に多くて、コンピューターで計算するの、全部調べ上げるの難しいですよ、ということで、スパコンでやったってすごい時間がかかるという話をして、で、そこで、両者ニーリングが使えますよ、と。で、ちょっと教室のタイトルで量子コンピューターを使うってこう言っちゃってるんで、ちょっと誤解がないようにですね、ここで言い訳をしてるんですけど、まあそのコンピューターっていうのは汎用なんですね。汎用でないといけないんですけども、今回使う量子アニーリングマシンはその汎用ではなくて、組み合わせ最適化問題に特化してるマシン。まあ、だからコンピューターではマシンっていうふうに呼んでくださいねっていうふうに、ここでちょっと言い訳をして、このスライド以降はね、ちゃんとアニーリングマシンっていうふうに呼ぶようにしました。というふうに、ここで謝罪をいたします。で、ちょっと、写真はちょっとこれ、著作権、教育用途で一応写真を使わせていただいて、ちょっと、ここではちょっとお見せしない方がいいかもしれないですけど、で、まあ、チップのこういうふうな感じですね。ハードウェアの設計があって、で、そのバイアスの設定はですね、どういうふうに説明してるかっていうと、こう、まあ、願いというふうに表現しました。で、この、量子ビット A は、上スピンになってほしいと。で、A と E は同じスピンになってほしい。E と D は反対のスピンになってほしいっていうふうに、3つの願いを、この願い事ポケモンが、叶えてくれるっていうことで、これでアニーリングをすると、どうなるかっていうと、まあ、全部叶いますね。上、下っていうふうに、一応今回の3つの願いは、ぶつかることなく全部叶うんで、こういう風な結果が得られるっていうことから入ってきます。で、まあ、アニーリングマシンさっき言ったように、コンピュータそのものではなくて、あくまでこのアクセラレータとして部分的に使うんで、まあ、今でいう GPU みたいな立場で考えてもらったらいいですよと。で、やっぱポイントとなるのは、まあ、人間世界の問題っていうのは人間語で記述されていて、それをアニーリングマシンに入れるためには一回まあ、量子語ってちょっと呼んでますけど、こう造語ですけど、量子語に変換してあげる必要がある。で、アニーリングしたら出てきた結果をまた人間語に翻訳して、解けた解けないっていうのを議論してもらうってことで、この翻訳が面白いんですよっていう、ここがそのパズル問題になってるわけですね。で、これ後でちょっとパズルを一緒にやっていきます。で、まあ、暗号化ですね。暗号化通信の話。まあ、これもベタな話ですね。まあ、ちょっとカットしますけども。ちょっとカットで。で、さっきやった3つの願いというのは、まあ、今からパズルではこのキメラグラフっていうのを使いますよってことで、それぞれにこう数字で対応してます。ので、まあ、この対応を覚えてくださいってことで、で、こういうふうにノードとエッジに重みを、バイアスを置いて、アニーリングをすると結果が出てきて、さっき上下でしたけども、まあ、このキメラグラフ上でも上下っていうのが得られて、で、まあ、上下ちょっとあれなんで、色で表現してます。パズルの中でも赤、青っていう風に、全部赤玉と青玉で出てくるっていう風に表現してます。で、まあ、一応、この、まあ、ちょっとね、ハミルトニアン的な式を出して、まあ、高校生向けにこういう風に計算するとですね、願いかけることの出てきた状態で、まあ、3つ足してあげると、足してあげると、まあ、エネルギーマイナス3になって、こう低い方が、まあ、幸せ、全体の願いが一番多く叶って幸せな状態ってことで、この一番低いものを探索してるんですよっていうふうに、理解してもらっています、ということですね。で、終わりということで、まあ、今回はその、東工大の、うん、まあ、私、研究員として主催、で、港科学館共催、で、ブルーキャットさんにも監修をいただいて、で、量子アニーリングのことも、使わせていただいて、で、一応、それだけで収まらない部分、サイトの作成とか、なんかサーバー代とか、ちょっと、どっかから調達しないといけないんで、それはもううちの会社から捻出してっていう形で、まあ、お金にならないっていうか、もうマイナスなんですけども、頑張って、実装しました。ですね。まあ、パズル問題をちょっと見ていきたいんですけれども、1の1から4の2まで難易度違いで出していて、まずですね、まあ、基本的なルールはこれだけです。ノードに1を置くと青玉になりやすい。マイナス1を置くと赤玉になりやすい。で、0だと、50% ずつ赤と青が出てきますよと。
この辺でもう確率的っていう、なんかその辺の概念をね、子供たちに理解してほしいなという。で、線も、エッジもそうですね。マイナス1で揃う。プラス1で反発するっていう。で、これの組み合わせで全部なってますよってことで、で、まあ、こう、苦問式みたいな感じで、穴埋めしてもらうんですね。うん。うん、まあ、この辺の右下の問題結構難しくて、まあ、青になりたい、赤になりたい。揃ってほしいっていう風になっていて、全部叶わないんで、まあこの絶対値の大きさで優先してもらうんですね。だから揃わない、揃うっていうこの願いがちょっと叶わずに、まあ青赤っていう風になるっていうことですね、ここは。で、1の1はですね、まあ非常に簡単な問題。ラーメン屋さんがあって、醤油ラーメンと塩ラーメンしか出してません。で、2人来て、 B さんは塩がいいって言ってて、 A 君は希望はないで一緒がいいって言ってるわけですね。で、これを両者2輪でどう表現しますかってことで、で、まあ、もう答え載ってますけれども、こうラーメン、醤油赤、塩を青っていう風に、まあ、対応させたとして、別にこれ逆でもいいんですけども、こういう風に対応させたとして、で、 B さんは、塩がいいって言ってるんで青になりやすい1を置いて、で、この A 君は希望がないで、二人とも同じにしたいんで、マイナス1っていうことで、これをですね、まあ、このサイトでやってあげるわけですね。ここのサイト作りました。ね。で、揃うってやって、で、0は自動で入って、これで実行しますってことで。これ疑似アニーリングですね、このボタンは。シミュレーテッドアニーリングで300回アニーリングしますと。今アニーリングしてます。で、当日はですね、この D-Wave ボタンっていうのも一応あって、本物を、ブルーキャットさんの API 通して本物に投げるっていうボタンも一応作ったんですけど、ちょっと、動作がちょっと、なかなか安定しなくて、まあ、基本的にはこの疑似アニーリングを使ってもらうってことで、まあ、300回やったら300回同じ答え出てきまして、青っていうことで、これが、量子語で結果が得られたっていうことですね。で、これを最後日本語に直して、人間語に直してあげると、青って結局何だったかっていうと、それは塩だったってことで、こういうふうに日本語でやればすぐ解けるんだけれども、わざわざそれをアニーリングで表現してやるっていう、そういうゲームになってますと。で、すいません。ちょっとまで飛ばしてね、これ、4の1ポケモン選びってことで、僕もゼニガメ世代なんで、そこわかんないですけど、まあ、最近の子に合わせてこれにしてますけど、主人公が1匹選びます、ランダムで。で、ライバルは残った2匹からランダムで1匹を選ぶ。場合に何通りありますかってことで、まあ、これも樹形図書けば6通りなんですけども、どうやってこれをやるかってことで、まあちょっとヒントがね、4つあって、まあ3匹から1匹をランダムに選ぶにはどうしたらいいかって、まずこう、3つの量子ビットを使って表現しましょうね、と。ね。で、3つから1つだけ赤にするにはどうしたらいいかっていうと、気がつくの難しいんで出しちゃってますけども、こういう風に設定してあげると、これが3分の1ずつで、得られますよ、と。ね。で、ただ、この三角形っていうのが実はキメラグラフの中にないんですね。このキメラグラフにはないですね。もしかしたら最新のキメラグラフにはあるかもしれないですけども。で、そこで、こう、四角形ですね、擬似的に三角形を作るって、こう、中継ビットを置くっていうふうにね。だから、こいつとこいつは、こう、運命共同体みたいにしてあげるんですね。で、ここをすると表現できますよっていうのをやってまして、まあ一応ちょっとやってみましょうか。時間もないんですが。0.1 ね。本体はこの3つですよと。で、右のやつはここと運命共同体になって、で、この中継ビット自身に希望は持たせてはいけなくて、必ずこいつと一緒になってほしいんで。で、あと、0.3 か。反発、軽く反発を入れてあげる 0.3 で3つ反発させて、これで計算しますってことで。はいはいはい、出ました出ました。で、3つの答え出てきて、エネルギーマイナス 1.4 で、まぁ、ちょっとね、均等に出てきてないんですけども、まぁ、エネルギー一緒なんで、これは全部均等ってことです。で、これ見ると、1,2,3 って切り替えると、右のポケモンを選んだ、真ん中のポケモンを選んだ、左のポケモンを選んだ、こいつは、中継なんで一緒の色ですね。だから、表現できていることになりますということで。で、あとは、主人公のポケモンはこっちで、ライバルのポケモン。はい。科学教室の話はちょっとこの辺にしまして、で、最後にちょっとご紹介させていただきたいのが、うちのホームページがこのブログみたいになってまして、例えばですね、遺伝的アルゴリズムで新聞のラテ欄の縦読みを作ってみたとかですね、コードを公開してます。新聞のラテ欄って、令和生まれの人新聞読まないんで、あんまりわかんないと思うんですけれども、こういうふうにですね、やると、我が輩は猫である、こう縦読みがですね、生成できるとかですね、
それから最近人気なのがこの身長引く体重イコール110、スペック110理論はなぜ成立するかというのを数学的に考察した記事ですね。でこれ調べてみると、あの BMI っていうのはまあ二次関数でこうなっていて、それを一次関数で近似したものがこのスペック理論になってるんじゃないかっていうところから入って、でいろいろ調べるとですね、その直線であの一番よく近似できる領域っていうのを探すと BMI はだいたい30くらい、まあその肥満2度くらいですねのところがいいってことが分かったんで、まあ本当にスペック理論をですねちゃんとやる、あのベストな理論にするのであれば、まあ身長引く体重は80が、肥満2度っていう、これがスペック80理論なんで、まあ、今後使ってみてはどうでしょうか。でそれからですね、これ先月書いたんですけれども、あの上位互換下位互換っていう言葉が非常にややこしかったんで、気合を入れてこれはまとめましたんで、あのいろんなサイトで紹介されてるんですけど、ちょっとね混乱しがちなんで、あのよくあのまとめてみましたんで、これもご覧いただければと思います。でポリゴン2はポリゴン Z の上位互換だ、これが御用、なぜ御用なのかっていうのもあのご理解いただけるんじゃないかなと思いますね。でそれでは最後にですね、今作っているこのバーチャルファッションショーを見ながらお別れとしたいと思います。これ洋服の柄はですね AI で生成してますね、ステーブルディフュージョンで。はい、皆さん良い年末年始を。それでは。